生活の効率化や生産性アップを目的として始めたいくつかの習慣をご紹介していきたいと思います。ストイックに聞こえるかもしれませんが、意外と一つずつやっていくと楽ですし、またできた時の達成感もかなり楽しく感じられます。こういった習慣の基本的な継続のコツとして僕が考えているのは、質ではなく量や頻度を決めること、工数、負担、ストレスをできるだけ減らす環境を作ること、そして同じことに取り組む仲間を作ることです。僕の実体験上、これらの原則に立つとハードに見えるようなものも意外と習慣化できるんですよね。ということで、早速僕の具体的な取り組みをご紹介していきたいと思います。それでは行ってみましょう。1つ目は早起きです。何を今更という感じはあるかもしれないんですが、僕はもともと朝方というのもあって、早起きが苦ではないんですが、それでも会社を辞めてからもこの早起きの習慣は継続してきました。最近なんて特に一時期やってた5時起きの習慣を再開させました。この静寂な時間というか、他に誰も何もやっていない、動いていないっていう感覚がすごく心地いいんですよね。それは朝の空気感っていうのでもあるし、実際にメールが動いてない、メッセージが動いていないっていう落ち着いて物事に取り組める環境という意味でもあります。僕の場合は前日までにちょっと残していた仕事とか、こういった動画周りのことをやる時間になることが多いですね。何時に寝たとしても毎日この時間に起きるというのをもう決めてしまいます。昨日は飲み過ぎたからとかじゃなくて、もう固定なんですよね。もちろん寝足りない日もあるんですが、そういった場合って自然とその日の夜早寝になるので、乱れたリズムを1日で強制的に取り戻せますし、こういうことを繰り返してると早く寝ようっていう感覚に自分でなってきます。で、僕の場合は今5時ですが、この5時に確実に起きるというのを助けてくれるのは他でもないこの Apple Watch のおかげですね。Apple Watch の振動によるアラームは他の人を起こさずに自分だけを起こしてくれます。昔は音じゃないと起きられなかったんですが、最近は確実にこれだけで起きられるようになってきました。また寝ている間につけていると睡眠ログを計測できますよね。僕の場合はオートスリップというアプリを使っていますが、これによって自分の睡眠時間、睡眠の質を計測して毎日軽い反省会をするみたいな感じで使っています。で、朝起きて仕事をする前に僕は諸々の家事をやってしまいます。洗濯とか植物の水やりとか、あと5時に起きてからは朝食をとる時間もできたので、毎日朝ごはんを食べるようになりましたね。やっぱり自分一人の時間っていうのと余裕があるっていうので、仕組みがちゃんと回るようになってきました。で、もちろん眠いんですが、こうやって家事をしている中で体を動かしていくとだんだんやっぱ目が覚めてくる。15分20分くらいで一通り終えてパソコンを開くと、もう割と頭が冴えてるんですね。いきなりデスクの前に座ってしまうと、やっぱり眠いって思ってしまうんですが、間に家事を挟むと結構これが解決したりもします。で、あとこれについては僕も監視が一番大事だと思っているので、朝起きたら SNS に載っけるみたいなことをしております。起きられなかったら何より自分に負けた感じがあって恥ずかしくなってくるので、こういうみんなに見てもらうっていう仕組みは大事ですね。で、朝の仕事を終えて家を出るわけですが、最近僕は自転車での移動がかなり増えてきました。僕の場合は、生活圏が割ともう自転車で移動できるくらいの範囲というのはあるんですが、遠くに出かける用事があったり雨が降っていない限りは基本的に自転車ですね。片道15分とか30分くらいでもこれを運動時間にできたというのはめちゃくちゃ良かったです。単純に自転車に乗りながら風を切って自分で進んでいる感じっていうのが心地いいんですよね。夏であっても朝一とか夜であればそこまで負担にはならないです。歩くのではなく自転車の良いところとして、基本的に音楽を聴かないで進むというのがあります。もちろんオープンイヤーとか骨伝導で聞くことはできるんですが、僕はもうイヤホンもつけずにただ自転車で進むことにしています。これでデトックスしているようなイメージですね。無理やりインプット禁止になるので、その時考えていることがポロッともろに出てきたりします。そして自転車でどこへ向かうかというと、暗闇ボクシングです。朝から運動をします。これも習慣の一つなんですが、この 3,4 ヶ月は平日は毎朝なので週5回は運動をしてます。もう部活の朝練感覚です。で、これ何よりも友達と行くっていうのがめちゃくちゃ大事です。自分一人だとどう頑張ったってサボるんですよね。この暗闇ボクシング始める前、僕も朝ジムとか行ってたんですが、やっぱり理由をつけて今日はいいやとか、ちょっと寝坊したからもういいや、毎日行けるようになったのはもう間違いなくみんなで行くようになったからですね。とにかく45分間動き続けるという有酸素トレーニングです。最後の方なんかは本当に何も考えないというか、もう考えられないんですよね、きつくて。
もうそれによって先ほどの自転車と同じように一種のデトックス効果があるのかなと思っています。この運動によって頭が完全に冴えてくるのはもちろんのこと、なんかね、爽快感とか達成感みたいなのも同時に楽しんでいます。最初の頃はもう疲れて午後とか全く体動かないみたいなのがあったんですが、だんだん慣れてくる感じはあります。こんな感じで一定運動習慣がついてきてもう 3,4 ヶ月経っているんですが、一向に痩せないんですよ。でなんでかなっていうと、やっぱりね、食事をコントロールしなきゃいけないというところに行き着きました。ということで、最近は揚げ物とか脂っこいものを控える、食事に気を使うということも意識しています。痩せるために運動し始めたわけではないんですが、ここまでやってるのに痩せないっていう事実にちょっとね、驚いたというか落ち込んだという感じですね。ただ食事のコントロールはそう簡単にできるもんじゃありません。僕の場合は運動よりもきつかったです。動画にもしましたが、食事を記録して AI に評価してもらうというツールを作ったりもしたことがあったんですが、最近はもうチャット GPT に直接投げてしまっています。というのも、食べた後にフィードバックをしてもらうよりも食べるものを提案してもらった方がやっぱり確実なんですよね。 PFC バランスという言葉がありますが、こういったものを踏まえて、今食べたもののレビュー、そして次に食べるべきものを提案してくれとチャット GPT にお願いすると、いろんなものを提案してくれるんですよね。ただそのままだと結局ね、ささみ食べろとか白身魚食べろとか、なんかもう毎回のように固定のメニューになってくるので、冷凍のハンバーグを使い切りたいから何か活用できるヘルシーなメニューはないかとか、そういったものを合わせて提案することで、この精度をより上げることができます。こうやって食事に目を向けていると、自分の傾向みたいなものも掴んできます。よく考えたら僕やっぱ脂質を取りすぎていましたね。なんかラーメンじゃなくて唐揚げにしたから OK みたいな、なんだそれ今考えるとね。であと僕の場合気づいたのは、夕食を我慢すると多分人よりストレスがたまるということです。なので、夜はあんまり我慢しなくて済むように、朝昼をできるだけコントロールしていくというような方針に落ち着いています。 AI の相談によってフローにしたんですが、例えば朝食は僕はこのプロテイン唐揚げ、最近キスケくんにおすすめしてもらったプロテイン唐揚げと、あと冷凍の焼きおにぎりですね。これによって炭水化物とタンパク質を補給した上で暗闇ボクシングに行って、終わったらまたプロテインを飲むということで、炭水化物をエネルギーにしてタンパク質をちゃんと補給しておくというような形ですね。でもちろんこのコントロールはストレスを伴うので限界が出てきます。なので例えば週に1回のチートデーみたいなものを設けるとか、僕の場合は夕食を少し緩めにするとか、そういった形で続けられる工夫を要所要所に織り込んでいるような感じです。何よりもやっぱり続けることが大事なので、本当にがんじがらめにならないこと、ストレスをためないことっていうのを意識して仕組み化すると良いかなと思います。そして、仕事の話なんですが、定期的に場所を変えて集中を切り替えるということも工夫として行っています。会社にいた時って始業就業時間みたいなのが決まっていてコントロールされているというのもあったんですが、間でちょくちょく入ってくるミーティングが僕の場合区切りになっていました。何時からのミーティングの前にこれを終わらせようみたいな、ある種時間をコマのような形でコントロール、自然にそういう風にできていたんですよね。ただそういった区切りがなくなったので、僕は場所を変えることによって一つコマを区切るような形で仕事の時間をコントロールしています。この作業が終わったら家を出ようみたいに決めておくんですね。なので1日に 1,2 箇所くらいはカフェに行ったりしていることが多いです。区切りができるので、そこまでに終わらせなきゃっていう意識に自然となっていきますし、それによって集中できるんですよね。効率が上がる感じがあります。特に会社を辞めてすぐ不安になったのが、あれ自分ちゃんと働いてるかなってことなんですよね。誰かに見られているわけでもないので、自分で勤怠管理みたいなのをつけるようになったりしてたんですが、こうやって何時間ごとという感じで場所を区切っていくことによって、その不安も多少軽減されます。自分でこのくらいはやったっていうのが見えやすくなるので、不安の軽減みたいなのにもつながるかなと思います。でちなみにこの場所を変えるということについては、最近堀口さんから借りたビジョンプロというのも役に立っております。ある種デスクとはまた別の作業環境を家の中で作れるというのもありますし、風景を変えられるっていうのはシンプルにカフェに移動したくらいの大きなインパクトがあるんですよね。飽きを防いで集中を切り替えていく上で、これ結構便利なんだなということに今更ながら気づきました。今のは仕事の話なんですが、対して休みをしっかりと取るというのも心がけていることです。そういった一人で過ごす休日に関しては、僕はまとめてインプットをする時間として貯めていた本とか雑誌に触れているんですが、この際スマホや iPad を機内モードにしておくんですね。これが結
結構役に立ちます。ある種飛行機の中みたいに捉えるんですよ。必要なもの、例えば流しておきたい音楽だとか、あとは読みたい本とか、こういったものは事前にダウンロードして機内モードをオンにする。これでデバイスは使えるけどネットにつながっていないから、SNS で時間を溶かすみたいなことがなくなるんです。海外旅行とかに行くと、飛行機の中で何時間と過ごすと思うんですが、この中って意外と集中できるなということに僕自身気づいたんですよね。先ほど話した運動系の習慣もそうですし、こういった無理やり仕事から切り離される時間を作るっていうのはかなり大事なんじゃないかなと思います。そして続いての習慣は散歩です。主に家で仕事を作業している時なんですが、頭を回していて行き詰まった時にはふと散歩に出かけることが増えてきました。これは直近にも読んで紹介した歩くという本の影響が大きいんですが、歩いている時間ってかなり創造性が上がるような、人間の仕組みになっているということで、僕も近所を歩きながらちょっと独り言をちっちゃくボソボソボソっと言いながら歩くことで100発100中くらいで打開策が生まれてくるんですよね。いろんなアイデアが出てきたりだとか、複雑に絡んでいたものが一つスパッと正解が見えてきたりだとか、結構効果を感じます。で、個人的に思ったのは、小声でもいいからとにかく口に出すことですね。思ったことをひたすら吐き出していく。でそれによってなんとなく多分自分の中でアウトプットインプットのサイクルが生まれるんじゃないかなと思います。実際歩くの本の中でも歩きながらミーティングをしている事例なども紹介されてたんですが、まさにそれに近い感じかなと。脳内で何人かの自分で会議をしてもらうようなイメージですね。大抵音楽を聴きながら、15分から30分くらい歩きながらボソボソ喋っていますね。もうね、効果はかなり絶大です。もう一つ重要なのが目的地を決めないということです。コンビニに行くついでとか何かを取りに行くついでではなくて、もう歩くためだけに歩くっていうようなことにすると他に気が散らないし、制限時間とか区切りみたいなのも生まれないので、ひたすら自分と見つめ合う時間にすることができます。手ぶらで、スマホとイヤホンくらいで本当に出かけるような感じですね。そんなこんなで日中の仕事を終えて、夜ですね、割と僕は疲れるとリフレッシュのために銭湯に行くことが多いです。サウナもいいんですけど、もう週に 2,3 回銭湯に行く方が僕は結構ね、効果が高いんじゃないかなと思っています。銭湯の良さはやっぱりその手軽さです。サウナに比べても時間を取らないし、混んでないし、何より値段が安いです。平日夜の仕事終わり、これはもう会社員の時からそうでしたが、サクッと銭湯に行って1時間くらいでサクッとリフレッシュすると精神的にも身体的にもかなり回復します。翌日に疲れとかだるさみたいなものを引きずりにくくなりますね。サウナの代わりみたいな感じで、温かいお湯と冷たい水に交互に温冷交代浴をだいたい2セットくらい行います。これだけでだいぶリフレッシュになりますね。で、あと何度も言っていますが、この銭湯もまた運動とか散歩と同じように無理やりスマホとか情報を遮断する場所でもあります。やっぱり情報に触れたり人と喋ったりする時間とそれを断つ時間っていうこの切り分けが多分重要なんでしょうね。そして、帰ってきたら、もしくは寝るだいたい1時間前くらいが理想なんですが、そのくらいからもうスマホとかパソコンを開かないようにブルーライトをシャットアウトします。僕は本当に睡眠の質が低いことが結構悩みで、寝ても疲れが取れないことが結構あったんですね。で、いろいろと工夫をしていたんですが、一番ダイレクトに聞いたのが寝る前のスマホをやめるということでした。そんなスマホやめた方がいいなんて分かってるよと思われても、一回やってみてほしいです。本当に起きた時のスッキリ感が全然違います。一時期なんて僕は動画を見ながら気絶しないと寝れないみたいな状況で、もうひたすら iPad で見たいのか見たくないのかもよく分かんない動画を見てるみたいな。何だったんでしょうね、あれは。とにかくブルーライトをやめて、やってない仕事を思い出すのも SNS を見ちゃうのも動画見ちゃうのも全部ブルーライトごと排除してしまいましょう。で、理想は多分ね、1時間とか2時間前からこのブルーライトを断つことなんですが、ちょっと僕もこれは結構きつくて、なんだかんだ30分前くらいにはなっていますね。はい、無理のない範囲で行う方がいいのかなと思っています。じゃあその寝る前の30分とか1時間浮いちゃうけどどうなるのというと、一つ僕がやっているのはストレッチ
です。毎日運動してるので放っとくと本当に体への疲労とかダメージが蓄積していくんですよね。たかだか有酸素トレーニングだろうと思っていたんですが、僕も実際暗闇ボクシング始めて1ヶ月くらいでジャンプ系の動きが腰に来ていたようで、軽いぎっくり腰に初めてなりました。本当に辛かったですね。1個のストレス発散手段を封じられた感覚も辛いし、習慣ルーティンみたいなのを封じられた感覚もしんどいし、もう怪我はしないように予防していこうというふうに改めて思いました。その一番手軽でかつ手前で止めるための方法が日々のストレッチかなと思っています。5分から10分くらいかけて、全身を伸ばしていきます。高校時代の部活の大会とかでも思っていたんですが、ストレッチをするかしないかで翌日に残ってくる筋肉痛の量とか質、体のだるさみたいなものがもう全然変わってくるんですよね。運動し始めだと特に筋肉痛なだけで動くのがめんどくさくなってくると思うので、ストレッチはできるだけ欠かさずに行った方がいいかなというふうに思っています。ただ寝るまでの30分ストレッチだけだと5分10分なので、残りの時間はというと僕は本を読んでいます。紙の本ですね。眠くなるまでこの本を読んでいるという感じです。僕はもともと本が苦手なのでこんな言い方をしてしまうんですが、やっぱ読んでるとね、眠くなるんですよ。で、雑誌とか写真集ではなくてできるだけ活字で、僕の場合はもっぱらビジネス系の本が多いんですが、こういうのを読んでるとだんだんとぼーっとしてきて、頭に情報が入んなくなって、もう寝ようってなります。もう一日の中でね、ネットから得られる情報はもう十分摂取していると思うので、一旦腰を据えて本を読むっていう時間を取るのも大事かなと思っています。でもちろん本を読んでいて、これメモしたいと思った時は、普段はスマホでメモを取ったりするんですが、メモ帳とペンを本と一緒にベッドサイドに置いているので、ここにもう殴り書いていく感じですね。眠いので読めたもんじゃない字もたまにあるんですが、それでいいんです。この状況を作るためにやっぱりスマホを手元には残しておきたくないんですよね。なので、僕はワイヤレス充電器とかを使っていますが、この充電はベッドサイドではなくてあくまでデスクにしていますし、で目を覚ますのも最初に紹介したApple Watch ですよね。別にこのスマートウォッチじゃなくても、例えば置き時計、普通の時計とかでもいいと思うんですが、とにかくスマホとかのデジタルデバイスとは別のものにするっていうのが大事かなと思います。こんな感じで僕はだいたい10時から11時、遅くとも12時前くらいには寝ることが多いです。はい、ということでざーっと並べてみたんですが、以上が僕がフリーランスになっていろいろと生活を改善していくために取り組み始めた習慣一覧でした。これは別にフリーランスのためのハウトゥーとかではなくて、あくまで僕が会社を辞めて自分でコントロールしなければならないから気づいたことなので、ぜひ仕事とか状況に関わらずいろいろと取り組んでみてほしいなと思いますし、またより効果的な習慣とかそのためのアイテム、仕組みとかがあればぜひぜひ教えていただけると嬉しいです。こんな感じでこのチャンネルでは他にもガジェットやライフスタイルに関する様々な動画を上げていますので、ぜひ合わせてチェックしてみてください。またチャンネル登録や高評価もよろしくお願いします。ということで今日はこの辺で、以上なごみ系でした。では。